26日午前7時10分ごろ、秋田市新田吹見町の自動車修理会社の従業員から、車の横に熊がいると110番があった。秋田中央署の発表によると、熊は体長約1メートルで、会社の工場内に逃げ込み、従業員がシャッターを閉めて閉じ込めた。市が箱罠を設置して捕獲を試みる。怪我人はいない。現場は住宅街で、周辺にはコンビニ店や高校などがある。地図、秋田市、約2時間前には、現場から約800メートル北西の住宅街で熊1頭が市道にいるとの目撃情報があった。